電気屋さん、洗濯機が不調なので買い替えます。長男が全自動にしろというのですが、私はどうしても2層式洗濯機がいいんです。2層式洗濯機は幸い長年モデルチェンジしてませんので、買い替えてもバレることはありません。そうですか？では長男にはまだしばらく使うと言っておきます。時にこんな打ち合わせ、時に家族以上。注文の多い町の電気屋さん。